おはようございます。はい、今日もよろしくね。あ、お願いします。はい、お願いします。はいはい。次の日おはようございます。はい、あの今日ちょっと忙しいから。あ、そうなんですか、ちょっと頑張ってね。お願いします。はい、失礼します。はい。次の日ちょっとええかな。はい。君あれやな、あの、はい、いつもドア間違えてるな。え、あ、いや、入り口ここしかないですよね。あ、違う違う、あの、うん、あの押すのと引くの間違えてるな。あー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 、これかね、ガチャンってやるやんか。これなら引くっぽくないですか。あ、これ押すやつやね。あー、そうなんすか。そのガチャンってやるのが中の人間にとったらちょっとだけやっぱストレスやね。うん、うん、だからあの気をつけて。あ、はい、はい、お願いします。今日忙しいからね。あ、そうなんすか。はい、お願いします。閉める時も。次の日あれ今日店長休み。マジかこいつ。おい、鍵閉まってんで。こいつマジか。タイムカードどうすんのこれ。おるよ。え、おるよ。すいません、鍵開けてください。開いてるよ。え、開いてる。いや、開いてないですよ。押すね、押すね。あ、おはようございます。お願いします。あの、昨日言うたよね。はい。昨日言うたけど間違えてるわ。ちょっとストレスになかな。あ、気をつけて。はい。うん。気をつけてね。あんまピンときてないか。お願いします。頑張ってね。うん。閉めるときはできる。閉めるとき。次の日。そろそろ来る時間やな。もう。事前に開けとこう。うん。これがもう一番平和でね。はあ。あれ、いつも時間きっちりに来んのにな。あ、今日入ってないんか。なるほどなるほど、入ってないやったら入ってない、それが一番ええわ。うん、分かった。あ、すいません遅れました。すいません。珍しいね、ちょっと時間ね。あ、なんか電車遅れてたんですよ。いつも時間通りなのね。あ、すいません、うん、あ、ドアドア、おはようございます。ピンと来てないか、ドア閉めるとき。次の日来る時間入ってる、開けとこ。これで間違いない。あ、おーおーおー、よかったよかった。珍しい。よかったよかった。どうしたんですか。空気入れ替えてんね。あ、そうなんすか、うん、寒ないすか、うん、ちょっと寒いけど、うん、いや、今日忙しいんすか。やっぱり今日忙しい、うん、忙しい。嫌ですわ。君あれやね、はい、毎日入ってるね。頑張ってんのはええことやけど、欲しいもあるんですよ。ああ、そう、はい、頑張って、はい、うん、あっ出る時はできてたやろ。出るのはできてた。閉める時気をつけろ。次の日思い切ってリフォームしてドア逆にしたからな。これであいつはいつも通りの入り方でやったら何なく入れる、そのはずや。よし、来た来た。あー、なんでやねん。逆にしたのに。今日店長休み。おるよ。タイムカード。おるよ。え、おるよ。すいません、鍵開けてください。開いてるよ。はい、引くねん。え、引くねん。いやいやいや、騙されませんよ。引くねん。ドア変えてん。ドア変えてん。ドア変えてん。引くねん。え、ドア変えてん。ドア引くねん。え、ドア変えてん。なんで今日に限っていつもと違う入り方する。めっちゃ意識してきたんですよ今日。で今日に限って変えたよ。ちょっとリフォームしたんよ。だからもう君はもういつも通りの入り方でいいから、もう何も考えんでいいよ。これ自腹っすか。え、リフォーム代って自腹。なんで自腹でドアリフォームすんねん。経費ですか。うん、ああ、そうっすか。うん、
いつも通りでいいからね。ああ、はい、うん、すいません。ちょっとややこししたか、なんかちょっとややこしいことしたな、ごめんな、なんかちょっとややこしいことしたわ。えらい悩んでるもん。閉めるのは誰でもできる、閉めるのはそっとできる。次の日、もうドア自体ダックしたからね。これはかなりリフォーム代かかったけど、これで解決、もう何の音もせんわけや。あれどうしたんですか。ドアなくしてん。入り口から丸見えでしたよ。うん、ええー、ねん。いいっすか。それぐらいのリスクはしゃあない。あー、そうなんすか。うん、リフォームってことですか。そうや。え、自腹ですか。なんで自腹でドアなくすんの。経費や。あ、経費ですか。そうや。店長、ちょっと話があるんですけど。何。これなんでドアなくしたんですか。前に聞かれてないの、そんなこと。全部お前が原因や。で、これ経費でやったっていうことですよね。うん、こういうことで経費使うんだったら、もしよかったらバイトの給料時給なんですけど、10円だけでも上げてもらっていいですか。お前にそんなこと言われたから、ね、本当は10円だけでもいいんで。お前のせいでこうなってんの。よかったら頭の片隅に入れといてください。あ、こいつには入れたくない。お願いします。今日もよろしくお願いします。はい。あー、毎日ぶつけそう。